ん？なんだ？人が？はい。あれは。あ、ミスターサタン。なんであいつだけ生き残ってんの？しぶといやつだな。ほっとこほっとこ。いや、一緒に連れて行ってやろう。俺は神の神殿から見ていた。ああ見えても根は善人なんだ。あいつはあいつなりに地球を救おうとしていた。デンデ、よく逃げ延びたな。でかしたぞ。ポポさんが僕をすぐに下界へ放り投げてくれたんです。さすがミスターポポ、素晴らしい判断だったぞ。おい、何者だあの顔色の悪いガキは。ほら、ガキとはなんだ。神様だぞ、神様。え、なんだって。魔人ブーだ。ブーだな。一体何を企んでるんだ。おいチビたち、俺はお前たちと戦いたい。え、なんだと。勘違いするな。貴様の相手はこの俺だ。まずチビたちと決着をつけるんだ。その後お前と戦ってやる。なんでだ。なんでそんな回りくどいことをするんだ。貴様はこの俺を倒したいんじゃなかったのか。どうしたチビたち、俺とやるのが怖いのか。なんだと。僕たちが怖がってる。今度こそやってやろうぜ、トランクス君。当たり前だぜ。待て、何か変だぞ。おかしいとは思わんか。なんで。ニュージャンハジャジャーン。またまたやってきたで。正義の死神スーパーゴテンクスだ。あのチビのパワーと。
して一等賞になりたかったらこの俺を吸収すりゃ簡単だったのによ。何も分かってないようだな。敵もいないのに最強になってどうするんだ。前の魔人ブーが言ったはずだろう。絶対にお前をぶっ殺してやると。それが最大の目的だ。なるほど、そういうことか。納得。ボロボロだな。もう飽きてきた。そろそろフィニッシュを決めるか。こりゃ計算違いじゃったの。しゃあない孫悟空、お前手伝いに行ってやれ。え？いや、オラもう。そうですご先祖様、実は孫悟空はもう二度と現世には行けないのです。んなことは知っとるわい。代わりにわしの命をくれてやるんじゃ。それでお前は生き返れる。大海王神様の命をオラに？いけません。
だったら全宇宙はもうおしまいじゃ。ではせめてこの私の命を、私もそれくらいは役に立ちたい。無理せんでいい。お前はまだ若い。わしはどうせあと千年ぐらいしか生きられんじゃろから。じいちゃん。ではさらばじゃ。すまねえ。この命絶対無駄にはしねえぞ。よし早く行け。ほれほれ、わしの死を無駄にする気か。あ、じゃ行ってきます。おっと待った、渡すもんがあった。ポタラじゃ、後で片方を左耳につけろ。これつけと強くなれんか。もう片方はご飯の右耳につけさせるんじゃ。たったそれだけでお前たちは合体できる。え、本当？当たり前じゃ。しかも効果はフュージョン以上。これが昔からの海王神のとっておきの宝だったんじゃから。知りませんでした。本当に近頃の若いやつはしょうがないの。ほれちょっと試してみ。お前と君とで自分のポタラを使って。やあ、あ、おお、すごいパワーですよ。これなら私も戦いますよ。お調子に乗るんじゃない。もともとが大したことないんじゃ。まともに戦いっこないじゃろ。ああ、こいつは確かにすんげえよ、じいちゃん。で、合体していられる時間どれくれなんだ。ポタラにそんな弱点はないわい。永遠にじゃ。もう二度と戻るようなことはない。え、ま、保証できんがな。めいったな。ずっとご飯と合体したままか。しょうがねえか。ブツブツ言っとらんでさっさと行け。死んでしまうぞご飯が。あ、はい、じゃ行ってきます。いろいろありがとうございました。何もかも消えてしまえ！お父さん、なぜ下界に？ご飯、これは？え？あ？い、ひ、拾え、早く！そいつを右の耳につけんだ！オラと合体してブーを倒すんだ。なんだと？合体？あった。これどうするんでしたっけ。させるものか。これはいい。前よりさらにパワーアップしてしまったぞ。ご飯との合体が
さあどうする。お前が合体したがっていた孫悟飯は私がいただいた。もうお前が合体する者などどこにもおらんぞ。来たぞ、何人も何人も吸収しやがって。もう諦めたか。ならとっとと死ねい。瞬間移動か。送るのはここまでじゃ。せっかく閻魔大王の計らいで肉体を戻してもらって一日だけ戻れたというに、あんなのが相手では。ふん、気にするな。どうせ死んでいる身には変わらん。やるだけやってやる。ベジータ、やっぱそうだった。カカロット、ベジータ、黙ってこいつを右の耳につけてオラと合体してくれ。断る。なぜ俺が貴様なんかと。これしかねえんだよ、魔人ブーに勝つにはさ。貴様と一緒になるぐらいなら消された方がマシだ。こだわってる場合じゃねえな。終わっちまうんだぞ、何もかも。気に入らんのだ。この前貴様は俺と戦った時、さらに上の力があるにもかかわらず隠していた。何がスーパーサイヤ人3だ。いちいち勘に触る野郎だぜ。そんな奴と合体なんかできるか。悪かった。あれは変身していられる時間が限られてたんだ。もしもの時のために。言い訳などどうでもいい。俺に手を抜いたことに変わりはないんだ。舐められたもんだぜ。じゃあこのことも知ってっか。みんなブーに食われちまったんだぞ。ブルマもトランクスもだ。ブーが近づいてきている。頼む、助けてんだろみんなのことを。よくぜ、早く。見つけたぞ。ジータ、よくがこの合体は一度やったらもう二度と二人は元に戻れねえ。いいな。なんだと。くそ、こんなギリギリで言いやがって。いいんだろう、これで。サンキュー、ジータ。何が起きた。よっしゃ。最強ライバルの共闘、吸収進化する魔人ブーを倒せ。ベジータとカカロットが合体してベジットってとこかな。さらにこいつがスーパーベジータ。おお、大したもんだな。来いよ。意気がるなよ。本気でやってほしいな。さまなんぼに。無駄なんだよ無駄。もう勝とうだなんてさ。本気でやってこのざまだったか。おや、どうだ。くらえ。どうした、みっともないで。もうちょっと強いと思ったら。おや、本気でやってそのざまか。あまりの貴様、やっかいなんかしやがって。よく言うぜ、自分の方が3
せんよ。オーダー、それか、エリア、オーダー、これじゃとも面白くないぜ。本気を出させてほしいもんだな。さて、もう飽きたからそろそろ終わりにするか。10数えるまで待ってやるから、お祈りでもするんだな。1 2 3 4。ぐー、何やってるんだ、早く気づけ。ここまで追い詰められたら、することはたった一つしかないだろう。こうなったらあいつを吸収するしか。だがどうやって。そうだ、さっきあいつにちぎられたあれを使って。7 8。やっと気づいたか。そのためにわざわざあの頭についている尻尾みたいなやつを切ってやったんだ。よし、やつは油断している。9。さて、果たしてうまくいくか。10。よし、バイヤー。はあ、やったぞ。なんてことだ。吸収されてしまった。終わった。いや、わからんぞ。え、ちょっと変だとは思わんか。やつはこれまで戦士を吸収するためにパワーをアップし姿を変えてきた。じゃが今回は変わっていない。どういうことですか。もしわざと魔人ブーに吸収されたとしたら、あやつ大したもんじゃ。無敵となった記念に消してやるぞ、こんな星。ブーの様子が変ですよ。やはりそうじゃ、あやつは吸収された仲間を救いに行ったんじゃ。
なんだ、何、これは、まさか。いた。隠れろ。姿が元に戻っている。一体。やった、みんな元に戻ったぞ。とりあえずこいつらを隠せ。ブーはまだ気づいていない。よし、すぐにブーのところに戻るぞ。よし、とりあえずご飯たちは大丈夫だ。ブーの野郎は固まったままだ。もう少し様子を見た方がいいかもな。しやがった。ふざけやがって。おいブー、この星をぶっ飛ばすのは貴様の勝手だがな、俺たちと戦ってからにしたらどうだ。ギー、あんなの跳ね返せねえぞ。ベジータこっちだ、みんなと瞬間移動する。はっ、捕まれ。ダメだ、間に合わねえ。こんな一瞬じゃ瞬間移動できねえ。おっ、おい。